冷蔵庫の納品で。年齢からして、これが最後の冷蔵庫です。いいえ、決してそんな。冷蔵庫は長持ちしてほしいですが、駒田さんも長生きしてください。今日はあくまでも冷蔵庫の納品日であって、アフターサービスは今後も続きます。それはそうね、電気屋さん、これからもよろしくお願いね。家電とサービスをセットでお届け。注文の多い町の電気屋さん。